マイナス10キロ綺麗に痩せる佐藤すみかです。最近よく先生、オートミールダイエットって始めてみたいけどなんかよくわからなくてまだ食べたことないですというのがあります。私はお米が大好きだからオートミールダイエットなんて続くか不安なんてことないですか？実は私も今までお米中心だったのでオートミールってね馴染みがなかったのでそのお気持ちよくわかります。そこでこの動画をご覧いただくとオートミールダイエットの基本がわかるんですね。もしあなたが早く痩せたいけどオートミールダイエットの効果がよくわからないということであればもうぜひ最後までご覧ください。今回のテーマはこちらです。40代からの女性におすすめの食べて痩せるオートミールダイエット法になります。ではなぜオートミールがダイエットに良いのか、その理由が主に2つあります。1つ目腸内環境、2つ目手軽にできて続けやすいからなんですね。では1つ目の腸内環境についてですが、こちらオーツ麦、イコールオートミールのことなんですけれども、このオートミール自体があなたの腸内環境をもうめちゃくちゃ良くしてくれるんですよね。もうとにかく、お腹の大掃除ができるんです。食物繊維が豊富で血糖値の急上昇も抑えてくれますし、またまたですね栄養価も高いですから、もうとにかくダイエット食品なんですよね。わかりやすくお伝えしますと、オートミール 30g が白米と比べて1カロリーはなんと半分以下で済みます。そして2糖質は3分の1程度に抑えることができるんですね。なので今食べている白米の代わりにオートミールを 30g に置き換えるだけでこんなに痩せ効果を得ることができますよってことになります。ではそんなにねダイエット効果の高いオートミールの痩せる食べ方ポイントがあるんですね。それがこちらです。1よく噛んでです。ここしっかりね噛んでくださいね。特にオートミールは粒子がね細かく砕いてあるクイックオーツタイプと、その麦のままが残っているロールドオーツタイプってあります。ちょっと胃腸が弱い方とかね、負担になるので、私はクイックオーツタイプの方がおすすめかなと思っています。お好みで大丈夫です。なのでまずはよくどちらにしても噛むことが満腹中枢が刺激されて満足感を得ることができます。2つ目、1日に1から2回主食に置き換える、要は今まで食べていた白米の代わりにこのオートミールに1日のうち1回から2回は置き換えてみるところから始めましょうですね。どうしても白米が好きっていう方は急に我慢するっていうよりは1食もしくは2食からこのオートミールに置き換えるだけでも効果が大ということになります。そして3つ目、まずはですねこのオートミールを食べ続けてみましょうなんですよ。で目安は1ヶ月程度ですね。ですから白米からオートミールに置き換えるその生活を1ヶ月続けてみてくださいね。はい、ではここから最後です。基本のオートミールのレシピとその作り方お伝えしていきたいと思います。まず材料、基本レシピです。1人分です。オートミール、これは砕いたクイックオーツでもロールドそのままのね大きさのものでもどちらでも OK です。お好みで OK を 30g と、お水が 50ml、 耐熱容器を1つご準備ください。そして作り方です。1、耐熱容器にこのオートミールとお水を入れてちょっと湿らせます。そしてオートミールにねこう水分が含まれたなってなってから、2、もうラップなしで OK です。500ワットの電子レンジで約1分加熱するだけでもう簡単に出来上がり。で3つ目、ちょっと軽くほぐしてねお米のような形でこうふわっと盛り付けていただきますと白米と同じぐらいね美味しくって、しかもカロリーが半分以下、糖質は3分の1程度で済みますから、まずはこの基本レシピをベースに作っていきましょう。いかがでしたか？先生これなら超簡単、今すぐでもできそうと思っていただけたのではないでしょうか。まずはあなたがこのオートミールダイエット法を使って健康的で綺麗に痩せたいなと思っているのであれば、まずは今まで食べていた白米をオートミールに置き換えるのを1日1か2食やってみる。そして期間は1ヶ月続けてみるですね。でアレンジは自由ですよ。白米と同様卵かけご飯にしたり海苔で巻いて食べたり、もうそのあたりは自由ですから、ぜひ白米からオートミールに切り替えるこのオートミールダイエット始めてみてくださいね。
この動画のお話は以上になります。このお話が役に立ったなと思っていただけましたら、いいねボタンやチャンネル登録していただけますととっても嬉しいです。それでは次回の動画でお会いしましょう。